Thank you.
題して、鹿児島調子どうですか？鹿児島来ての初めてなんです。初めての人ばっかりですよね。ほんでありがとうございます。各地からも来ていただいてありがとうございます。ということで今日は短い時間けど楽しんでもらえたらなと思っております。よろしくお願いします。車カウェイの皆さんもありがとうございます。まだまだ今日は車カウェイの皆様のお好きな曲も持ってきました。次の曲聞いてくれますか？Thank you.
ありがとうございます。ということで、可愛い曲を持ってきました。今日めちゃめちゃクソ可愛い曲を持ってきたんだけど、新曲ですか？おっとおっと新曲ではなく、鹿児島のトカレゴメで聴かせてもらえますか皆さん。口にするたび誘惑の味、豆だから口当たり。
んや。思ってなんて、ありがとう。最高。ありがとうございます。あのね、ちょっと、私、花粉症で、ちょっと声ガスガスなんですけど、今日。ごめんや。でもね、どうしてもこの曲を歌いたいなと思って、皆さん、あの、ダブルベッド。うわそれからですよ。あと2曲で終わっちゃうねんけど。鹿児島最高やね、ほんまに。新曲やよう分かってるやん。ちょっと歌う予定してるんやけど、鹿児島初めて来たんで、ちょっとこんな最高な皆さんと会えるなんてお幸せなんやけども、次いつ来れるかちょっと分からんやということでね、私ライブをやるんです。11月5日とクリスマス12月24日ワンマンライブやるんですけど。あ、見えっすよね。そう、それや。知ってくれてんの、嬉しい。知ってますよ。ありがとうございます。そうそうそう、だからちょっとチケットが残りますからんで、ぜひよかったらこちら、もっと2時間ぐらい歌うんで、ぜひ。あ、鹿児島来てください。鹿児島また来るわ。それ鹿児島来たらまた来てくれます、皆さん。ほんと、よし。ということで、そんな最高な鹿児島の皆さんに
いち早く新曲を届けても大丈夫ですか？いいですか皆さん。じゃあこの曲来週出る曲やから皆さん今日はいち早く聴けるということでしっかり聴いててくださいね。行きましょう。I'm not afraid to die.
終わりにしようかなと思います。で、後で写真も撮ってもらうんで、ぜひよかったらそこのカウンターか、ちょっとまだ後で場所言うんですけど、どっかでお待ちしてます。また皆さんちょっとでもお話しできたらなと思います。よし、皆さん全力で映ってや、後ろの皆さんも絶対映るから、オッケーですか？行きましょう。そこのカメラ見てや、皆さん。